ちくわは縦半分に切って長さを3等分にします。ゆで卵はマッシャーで潰し、粗く刻んだらっきょとマヨネーズ、塩コショウを加えて和えます。そしてちくわの上にタルタルソースを乗せて完成です。ポイントとしてはらっきょうを使ったところです。はい、これね、甘酢がまたこのいいお仕事をしてくれてとても美味しいですし、味付けもね簡単。塩とかそんなにいっぱい入れなくても甘酢になってるので、そもそもその塩はあんまりいらない。このタルタルソースは本当にいろんなものに使えるので、ぜひ覚えていただければと思います。